こんばんは。はるです。今回は TOTY アタッカーティアリストになります。選手の強さを5段階で評価したものがティアリストになっているので、少しでも参考になれば嬉しいなというふうに思います。今回まずは TOTY アタッカーからということで、アタッカーのハイ選手、そして同じタイミングで来たですね、SBC だったり、目標で来た選手もティアリストにまとめてます。それでは早速紹介をしていきます。こちらがですね、TOTY アタッカー選手のティアリストになります。D ランクには誰も入れていないということになっていて、まずは C ですね。C はですね、特別賞候補選手のジャカということになってます。目標で来ている選手にはなるんですけれども、もちろん強くなりました。90までね、総合値も上がっていて、パスのうまさだったりとか、あとは守備能力とかもね、若干上がってはいますし、積極性なんかもね、すごく高くなってます。ただやっぱり冷静さっていう風な部分もうちょっと欲しいなと思いますし、ドリブルはすごく重たい選手にはなってしまうので、本当にこうパス専門というか、そういう選手にはなってしまいますね。ペースもやっぱりどうしても速いとは言えない選手にはなりますし、かつ3-3っていうのもちょっと厳しい選手になります。使えなくはないっていう感じにはなるんですけれども、正直ほぼ D に入れてもいいぐらいの、強さというか、そういう感じにはなって、しまいますね。ただまだ、パスのうまさだったりとか違いは作ってくれる場面も、なくは、ないと思うので、その中で、C という風なことにしてますね。やっぱ強くなった、能力強くなったんですけど、そこまで強い選手ではないという評価ですね。で、そして B ランクには誰も入れてなくって、A ですね。A はですね、SBC で来ましたフラッシュバックのブルーノ・フェルナンデスですね。もちろんね、フラッシュバックっていう風なことで全体的に能力が強化をされたんですけれども、特にペースが80人まで上がっているっていうのは素晴らしいなと思います。で、シュートもより上手くなってますし、ほんと中盤の選手としてかなりね、決定力っていうのが高くなったなと思います。パスのうまさっていうのもそのままに若干を強化はされて、ドリブルももともとね、軽い選手にはなるので、結構ありだなと思います。で、逆足も4にアップグレードされて44になった。で、パス面のところでもプレイサルプラスがね、ついているっていうのとこと、あと他のね、プレイサルでも非常に多く豊富に持っているという選手になりますね。容赦なしなんかも備えてますし、あとは予測も備えていて、インターセプトもね、ついてるんで、守備能力の向上っていう風な部分だけではなくって、プレイスタイルの部分でも、やっぱ守備のところをいくつか持ったっていうのところも、本当に素晴らしいなっていうのは思いますね。能力プラス、こういうプレイスタイルでもなんか結構いろいろ追加をしてきたなっていうような感じなんで、本当にこうパスがうまいただの中盤っていうだけではなくって、本当にいろんなことが強化をされた選手になりますね。値段70万ちょっとぐらいですかね、になるんですけど、結構価値はあるかなというふうに思いますね。通信も任せれる選手にはなったと思います。で、そして、続いては S ですね。S はもうそうそうたるメンバー、全 TOTY かな。アタッカーのすべての TOTY の選手が入ってます。これが TOTY になりますね。女子選手としてはスミス、カー、ハンセン、そして男性選手、ハーランド、メッシ、エンバペと、から6名の Y がですね、自分的には S という風なことになってます。まずはスミスですね。冷静さの部分をね、個人的にはすごく気にしていたところではあるんですけれども、80まで上がりました。もうちょっと欲しいなっていうのはあるんですけれども、ただ、レザ80の選手としては、正直ね、めちゃくちゃシュートとか、パスとかちゃんと通してくれると思います。もともとの能力っていうのがもう凄まじくなってるので、レザ80でもいいかなっていう風には、思います。そして速さ、細かさ、シュートのうまさっていう風な部分を兼ね備えた ST になりますし、逆足も5なんで、本当両足どちらからでもしっかり振れるっていうのも素晴らしいなと思います。で、フィジカルも非常に高くはなりましたので、ちっちゃいんだけれども、こう意外と耐える力っていうのもあったり、する。本当にこれが TOTY っていう風なカードになりますね。で、さらに TOTY カードになったことで、プレイスタイルのプラスで、クイックステップのプラス、そしてテクニカルのプラスっていうのが、2つね、プレイスタイルプラスがついたっていうのも、もう素晴らしいなっていう風に思います。スミスに関しては、ケミがやっぱり難しくはなってしまうんですけれども、強さっていうのは、やっぱり凄まじいものはありますね。で、そして、続いてはサムカーですね。サムカー。この選手は逆足が5に、なってます。4から5かなになったっていう風なこと。これによって、サムカーもですね、逆足でもしっかり振ることできますし、決定力っていうのがこれとめちゃくちゃ高いです。もともと
金の時から高かったんですけれども、それが本当に Y になって、より洗練されたっていう風な感じですね。レーザーもね、97までね、高くなってますし、決定力に関しても能力すごいことになってます。で、ペースもね、速い選手になるんで、裏抜けされたらもう終わりかなってに思いますね。で、パスも、やっぱりもともと、自分的にはやっぱりサムカーはパスがあまり上手くない選手っていうのことで、ここもね、懸念をしていた部分ではあるんですけれども、ちゃんと Y になって改善をされてますね。むしろめっちゃ上手くなってるっていう風な、感じにはなるんで、スキルは4ですけれども、スキル4で十分 SN 選手全然4あればいいっていう風な方は非常にトップオブトップの、SN 選手になるかという風に思いますね。ラピッドのプラスついてるっていうのもいいなと思いますね。で、そして続いてハンセンですね。女子選手、並びに男子選手合わせてもですね、一番強い今右ウイングじゃないかなと個人的には思います。プレイスタイルプラス2個っていう風なところ、トリベーラのプラス、そしてウィップドパス、クロスのね、プラスがついたっていうのも、いいなという風に思いますね。何でもできます。前線としてペース、シュート、そしてパス、ドリブルすべて90を超えているっていうのは、えぐい。もうすごすぎるっていう風な感じですね。で、自分で言うこともできるし、クロスもうまいっていう、止められない選手になってます。スキルも5で逆足も4なんで、本当にスキルで言うこともできれば、別に逆足でね、これだけ能力あれば決めきることもできますし、かつ、普通にスキルを使わない方にとっても、この人はドリブルめちゃくちゃ軽いんで、L スティックだけの、こねることっていうのもしっかりできる選手になりますね。で、ジャンプもね、高くなっているし、空中戦もやろうと思えばできる。意外とたまに勝ってくれるみたいな、そういう選手にはなりますね。で、他のプレイスタイルを見ても、クイックステップだったりとか、テクニカル、コンシューだったりとかも、ついてはいますので、えぐいなっていう風な選手ですね。値段もおそらくすごく高い選手にはなっていると思うんですけれども、価値が非常にある選手ですね。で、そして続いてはハーランドですね。ハーランドに関してはスキルが4、逆足が5にアップグレードされてます。もともと33だったんで、これはかなりのアップグレードかなと思います。で、プレイスタイルに関しても、プラスでパワーシュートかなとエアリアルのプラスがついているっていうところ、非常に素晴らしいなと思います。空中戦もね、しっかり勝つことができますし、ジャンプも99になってます。もともと身長でかい選手になるんで、ハーランドでクロスゲーっていうのもしっかりできるなと思いますね。で、その足元の部分、地上戦でもペースめっちゃ速いし、かつね、パスに関してもうまくはなってますので、ここも改善が見られるなと思います。で、やっぱりシュートの決定力っていうのは凄まじいですね。やっぱりこの人も決定力お化けで、レーサーも99になってますし、シュート能力ってもめちゃくちゃ高くなってると思います。で、やっぱり懸念点としてはドリブルのところ、重さっていう風な部分はですね、どうしてもまだあると思うんですけど、ただ、ハーランドにしては、だいぶモテる方になったと思います。十分、ハーランドにとっては軽くなったなって思いますね。なんで、本当にスピードでいくこともできるし、若干の切り返しの速さっていうのを見せてくれる、そういう選手になります。ただやっぱり理不尽なハーランドの使い方としてはもう走らせる。フィジカルゴリゴリ生かして、強い体を生かして、ディフェンダーなぎ倒して、もう無理やんみたいな。千場こけるみたいな。それがやっぱフィジカルを生かした使い方っていうのが一番ハーランド生かせるんじゃないかなと思いますね。本当に素晴らしいと思います。最強です。で、そして続いてはメッシですね。このメッシはですね、スキルが5にアップグレードをされていて、スキル5のね、技っていうのもできるという選手になってます。で、個人的にはですね、写真がすごくかっこいいですね。ちょっとトロフィーとか見えてたり、して、まずこの写真で心を奪われましたね。で、プレスのプラスに関してはテクニカルのプラス、そしてパスかなのプラスがついているという風なことになってます。で、能力っていうのは当たり前に強いですね。もう本当に何でもできるし、ペースがね、やっぱちょっと遅いなって思うとこはあったと思うんですけれども、ただ、91まで上がりましたので、単純な速さっていう風な部分もつきました。シュート、パス、ドリブルに関しても言わずもがなかなと思います。本当に逆足4ですけど、逆足でもちゃんと決めきれる力っていうのを持ってますし、マジで止められない選手に、よりなったなっていう風なところですね。スキル5になりましたけど、スキル5を使わない方にとっても、正直コントロールスプリントを使っといたらこの人は、いいんじゃないかなっていう風に思うので、この人も当たり前にめちゃくちゃ強くなったなという風に思いますね。
で、そして最後、エンバペですね。まあ素晴らしいです。本当に最強ですね。まあ TOT は今作もこのバペにやられるんかなっていう風に思います。で、プレスのプラスではですね、トリベーラのプラス、そしてクイックステップのプラスがついているという風なことになりますし、ペースは99、まあカンストをしました。で、シュートに関してもめっちゃうまいし、レースも93まで上がりましたので、もう普通に決めきることができます。で、パスに関してもかなり上手くなったので、パサーとして使うっていうのも、まあありかなっていう風に思いますね。で、かつ、この選手がスタミナも99、1試合いけるよっていうのが、本当にエグいところだなと思います。ずっとおります。ずっといます。相手の、ね、スタメンでバペ出てきた試合終わるまでずっといます。もうスタミナもずっとあります。そういう選手になるんで、もう本当にこいつはエグいなっていう風な感じですね。もう本当に止められない選手になると思いますし、今の現環境、もしかすると一番強い ST 選手になるというふうに思いますね。最強です。もうこいつはもうえぐい。半端ない。こちらが TOTY アタッカーのティアリストになります。少しでも参考になれば嬉しいなというふうに思います。それでは今回これで終わります。いいのだったらチャンネル登録、高評価お願いします。それでは、バイバイ。